どうも、こんばんは、NM です。今回は、東京グールリ・インボーク。メンテナンスが終わりまして、第23回、占領戦始まったんですけども、今、スペシャルガシャにですね、ハイセですね、捜査官の指名、佐々木ハイセが来ています。で、今回こちらを引くんですけど、同時にですね、R インボケフェスに、フクロウがね、登場してるんですよ。これなんで今来るかなと思って、月末じゃねえのっていう。この前フェスでね、重曹が来て引いたばっかで、まだ一回も使ってないんですよ。まだこれを動画で一回も使ってないにもかかわらず、フクロウが来るっていう。まあ、これはね、さすがに促進剤は足りないし、俺、フクロウもしかしたら引かないかもしれない。スペシャルガシャはもう次いつ復刻されるかわかんないから今引くけど、フクロウに関してはめちゃくちゃ強いんだけど、もしかしたら引かないかもしれない。気が変わっていくかもしれないけど。というわけで今回は、捜査官の指名、佐々木ハイセを、確定枠まで引いていきたいと思います。まあ、早速、キャラの詳細の方見ていきましょう。僕、今回あれですね、グール側ですね、占領戦は。なんで、こいつがですね、アビリティにグールキラー持ってるんですけど、グールの駆逐の敵はいないんで、まあ、ピエロでしか発揮できないということですね。ステータス HP 1万超えで1496、まあ高めですね。で、攻撃力も1432、かなり高めですね。で、防御力は低めの464ということで、もう火力は申し分ないね、水キャラ。え？あ、じゃあ草キャラか。あ、やっと来たね、これ草キャラ。草の金木系キャラ、やっと来たね。これで全属性揃ったかな？光はいるっけ？まあ、いるっちゃいるんだけど、プレミアムの配置が。待って、光金木っていたっけな？ちょっと忘れたわ。で、こういうアビリティですね。これがブレイクバーストとダブルエースマイナスということで、2倍ということは、これ金木、金木じゃねえ、有馬さんと一緒ですね。2周年有馬と一緒の倍率です。で、水キラーですね。トリプル S マイナス 1.8 倍。はい。このね、属性キラー系で GS 持ってるやつはまだ登場してないんじゃないかな。なんで、これが今のところ、最高レアリティ、登場してる中では最高のアビリティだと思うんですけど、いたっけな。流血とかあるんだけど。で、クリティカルアップダブル S プラス、35% アップですね。まあ、3回に1回は殴れば3回に1回はクリティカルが出ると。で、アタックアップがプラス4。で、今んとこ全体のアタック回数が14でかなり高めですね。で、武器耐久値も7で、まあ普通かな、ここは。まあ高いやつだと12とかいるんだけど。で、グルキラー GS ですね。最高レアリティで、グルに対するダメージが2倍と。いやー、惜しいね。これ、駆逐で使って火力検証とかやりたかった感はありますね。で、クイーン系雪村プラス、カグネも出して、輪郭ですね。いや、俺待ってたんですよ。このカグネ出してクイーン系を持ってるっていう、このロマンね、ロマン。で、この選択は自殺だ。レベル5。敵単体攻撃力 1.8 倍の9連ダメージ。武器耐久値マイナス8と。まあ、なかなかシンプルなスキルなんですけど、欲しいところはちゃんと持ってますよってところですね。まあ、ブレイクバースト、これ結構でかいんじゃないかなと思います。んで、まあ、これがあるおかげでね、正直、有馬はそこで覚醒させてもいいんじゃないかなと思いますね。バフがちょっといなくなるんだけど、全体バフがね。で、逃走ステータスはこんな感じですかね。輪郭っていつもどんな感じだっけ？右角だとね、レートが遅くて、足はまあ普通か普通以下で、射程距離が長いみたいな感じだったね。右角よく使うから、右角はなんとなく覚えてるんですけど。輪郭はこれどうなんでしょうか。攻撃頻度高くて、足が速くて、まあ射程は普通かそれ以下ぐらいですね。で、逃走スキルが32ミカド分を2倍にする。で、スキルの打ちやすさは A ですね。まあ、こんなもんなんじゃないでしょうか、逃走の方は。というわけで、こいつを確定枠まで回していきましょう。こいつが1体出れば、そこでおしまいにしたいと思います。でもなんか俺、風邪ひいちゃったのが、花粉、また花粉が今多分、何の季節だろう、飛んでると思うんですけど、これに引っかかっちゃってんのかわかんないですけど、鼻水が止まんないんですよね。しかも左からだけっていう。さて、SSR、確定枠じゃないけど、おっと、SSR2 枚ここでハイス出てくれれば俺は撤退するぞ。絶対に。促進座はあるんだ。やば。やば。ステップハンデ出ちゃった。はい、というわけでお疲れ様でした。今回は久しぶりに神引きを見せました。ではまた次回の実況動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。